デバイスの修理が必要ですか？無料診断を提供しています。ご自宅まで集荷、配達いたします。電話や移動は不要です。修理前にお見積もりをお送りし、承認いただいた場合のみ作業を進めます。簡単、透明、そしてプロフェッショナル。リンクは説明欄にあります。まず、交換に必要な工具を準備しましょう。必要な工具は、プラスドライバー、細いピンセット、そしてクリーニング用のエアダスターです。これらの工具があれば、作業をスムーズに進めることができます。次に、コンガ999の背面にあるネジをすべて外します。この時、ネジを失くさないように注意してください。ネジは小さく、特に後で再組み立てる際に重要です。すべてのネジを外したら、背面カバーを慎重に外します。内部を確認すると、バッテリーとプラカードが見えるでしょう。バッテリーはコネクターで接続されていますので、まずはコネクターを慎重に外してください。この際、力を入れすぎないように注意し、破損しないようにしてください。プラカードの交換に移ります。古いプラカードを取り外す際には、周囲にある小さなネジやクリンチがあるかもしれませんので、これも外してください。プラカードを外した後は、内部を清掃することをお勧めします。ここで、エアダスターを使用して、ホコリや汚れを取り除きます。これが難しいと思われる場合は、ご自宅での集荷と配達サービスを提供していることを覚えておいてください。私たちが直接お伺いし、修理を行いますので、安心してご利用いただけます。新しいバッテリーとプラカードを取り付ける際は、逆の手順で進めます。まずは新しいバッテリーを接続し、その後新しいプラカードをしっかりと取り付けます。すべてのネジを再び締めて、背面カバーを元に戻します。最後に、動作確認を行います。電源を入れ、すべてが正常に機能しているか確認してください。もし不具合がある場合は、修理前の見積もり提供を行っておりますので、お気軽にお問い合わせください。これで、コンガ999のプラカードとバッテリー交換は完了です。デバイスの修理が必要ですか？無料診断を提供しています。ご自宅まで集荷、配達いたします。電話や移動は不要です。修理前にお見積もりをお送りし、承認いただいた場合のみ作業を進めます。簡単、透明、そしてプロフェッショナル。リンクは説明欄にあります。